対カエルやあれ。あそこ橋渡れるけど絶対落ちるよね。来た。こんな感じで。こんな感じかな。
ンデレですよ。めっちゃ近いとこにいるの。めっちゃ近いです。わかりますか？これを使おうと思うんですが、手作りのチャークロスですね。よいしょ、このぐらいで、ちょっと十分かな。麻紐を昨日解いてきました。こんな感じで、こちら。よいしょ。多分もうこれで十分。これつかなかったらちょっとおかしいですよね。オッケーオッケー。下ろします。
大丈夫かな。お、汁がいっぱい出てるよ。あ、